どういう場面で、どういうシチュエーションで、ジャンプがあるかわからないですけど、でも、お前が今日ここで打ったことによって、お前はまた、下回りの中で大きくなれるかどうかって、またお前知らない。だから、そういう評価をコツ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 やっぱり積み上げていくけど、やっぱり、一段階。そういうのはやっぱり、ずっと、今日はでもね、あのね、まあ一応、例えば水にしても、綺麗にしても、ナイスバンドしてくれたよね。そういうような部分では、もうなんか、まあ一応、攻撃に関しては、確かに最初はゼロ更新で三者問題みたいな感じで流れていったけど、バントが褒められてる。最後なんか素晴らしい粘りやすい。なんか、ところがないからおかしい。まあそういうような感じで、よく頑張ってください。伊勢最初はセンターライナーでいいやねで、その次にファーストのファウルフライってやったさっきよあれはでも、俺は評価してるよあれは、だろ凡打なんてあるじゃんでもお前がファーストストライクからバンバン行くっていうようなことをお前が心がけたこの、ね、ちょっとした遠征にお前が連れていかなかったっていうところでお前がどういう風に変わったかなっていうので俺はあのファーストフライは何とも思ってない逆に評価してるだああいうような形とか姿勢をどんどん見せてもちろん、ね、野球の世界から結果は全てあるでも今日現時点でのお前の打席を見た時にさあそういうふうにお前はこうなんだっていうのが見えるだから俺はそれに評価だからそういうような気持ちでこれからも、ね、であとねチャーナーが最後、昨日打ってくれたよ、ね、で、あのシチュエーション的には満塁にしたで、柳これ打ちながらもこれ通らないよ全然あれやしお前は4番だからそれで大事なのに考えてないお前はあの、打つかもしれないけどそれを野球じゃんあんま次打てるように返していただきたいように頑張ればいいあとピッチャー陣ただしちょっとバテたしご飯そうなんだよバッターかなっていう感じで、まあまあそれは考えを持って、前回の3位にはゼロ、ただまあ今回は6回でって俺も思ったんだけど、まあどっちに変えたけど、でもまあ段階踏んで、確かに今日は暑かったから、でもそういうのも見てられないし、投げるもっと頑張ってくれよ。で奥もゼロスリーからよう粘ったな。で今日はね、やっぱりピッチャーで一番褒めたいのはやっぱり星かな、徐々にいろんな意味でいい場面で投げれるようになってきたし、だから、うちはまあ、今最近の年を見てると期待ができるなと思ってその期待を裏切らないでいいじゃん OK じゃあいきますよチャーまだ俺何もつけないんだなチャーは3鉄が立て上がってるんだなチャーもまあ、3種類やもんな、ですな3ヒデが、これはナイスバンド入れてるから2で、柳も打点の2で、水もナイスバンドの2で、結果運転出なかったら一斉の気持ちよかった1おーかーかーボグで、都市に3で、ピッチャーはまあ、斉藤もそうだな、いい場面のゲッツだったからな斉藤も、まあ、でも斉藤と、じゃあ、ヤッチに2
近近やな。近近やな。あとは言い忘れたのいないかな。あ、そうやな、みやみやな、ごめんごめん、あ、ごめんごめん、みやみやに入れてあったな、これな、みやみや、みやみやもじゃあ2位なんかちょっと言ってるけど、お前そんな感じか、大丈夫か、あとアピールいないか、そんなしけた顔すんな、たけひろ関係ねえみたいな。はい、リュウチロウ10ポイント。みんな粘りも見れたし、 でも反省しなきゃいけないのはやっぱりトリアーノっていうピッチャーに、ね、5回か6回ぐらいまで抑えられたっていうのはもう一回反省しなきゃダメだな、鈍いのか、なんだっけ、タイミング取るのか遅いのか悔しいのか、またそれでもう一個言わせて、今野手が23から4ホールで、確かに俺の方でも日替わりで使ってやりたいんだけど、そういうわけでもいかない、でもだから24人の中で競争してくれよ、だからもちろんメンバーはこっちで組むけども、その出たいアピールじゃないけど、そういう時にやっぱり試合に出ないことには自分の向上もない、そして出ないとやっぱりなんかつまんないだろうし、悔しさも持てないだろうし、悔しさももちろんないし、試合出てこそうだろう、で、お前俺に出されたこともあったろ、だからそういうものこそやっぱり試合で出てくることだから、そういうような意味ではみんな競争してたらバイバイ、最後は元気だけど、もう一個付け加えるならもう例えばカーブ、この前の阪神で、どこの球団行っても韓国より俺の方が似たやつのチームが来る、韓国のところのチームは本当に元気ありますけど、本当にバイバイ、みんな声出すし、こういう試合あんな練習して試合に行こうしようっていうふうにずっと言ってたんだ、考えますよ、ああいうのをこのチームは試合前からっていうふうに選手は思うらしい、ただうちはでもそういうふうに思う、それはそれからどんどんやってもらわないと困るし、だからこれから残り17試合か8試合しかないけど、そのカラーだけは失わないですよ、なんで、はい、言ってるけど頼むよ、はい、相手チームにそういうふうに思われてるっていうのはもうそれはみんなの今までのなんだろう、それはやっぱり最後まで続けていこう、ね、それは俺はちょっと目標として元気になるチームというようなところだけは知ってもそうだよ、ね、なんかこうバンドでこう踊るようなういいですか、はい、いいのかい、はい、いいですかさ、はい、監督まさかのことは監督和樹